もうやっぱみんなちくわ大好きなんだよ。俺はまあね、凛ちゃんにもちくわをあげたかったところだけど、きゅうりしねか。来年はぜひ、ちくわの磯辺焼きを、実装していただいえ、て。ちくわって磯辺焼きになんの？磯辺焼きってお餅でしょ？ いや、潰して ちくわを潰したらちくわじゃないやん。そう、あ、そう、磯辺揚げか。磯辺揚げ。磯辺揚げでも、あれ、磯辺揚げってお餅かなんかを海苔で巻いたやつじゃとかじゃないの？そうじゃないの？磯辺揚げ？なんだっけ？天ぷらで海苔がついた。ちくわの半分切って。その半分切って、それを。あ、あれ磯辺揚げっていうの？あれ確か磯辺揚げ。磯辺揚げだよね、みんな。あれ間違えてない？ 大丈夫かな？大丈夫かな？なる不ほど、安ななるんほだけど。ど。ちくわに衣をつけて揚げたやつ。合ってるよね、合ってるよね。あ、よかったよかった。びっくりした。わかるわかる。これは磯辺揚げ。なるほど、なるほど。あれだ、海苔弁当とか買ったら入ってるやつだ。あれがまたあ美味れしそうくいうんて。や。なるほど、なるほど。ぜひ楽しみに なるほどね。了解、了解。ないんかな、今でも。ないんかな。まあ、わかりました。はい。いやー、今回はね、絶叫は残念ながらしなかったんですけど、とてもね、はい迫はい力のあはるいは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 い。やっぱ、ウェルさん、肝試しで。先に行かせ大正解だったわ。いやー、クーさん、今年もありがとうございました。ありがとうございます。あありりががととううごございます。ざいました。今回は本当あれだね、肝試しっていう感なっじてだったた？ね。なってた、なってなってた。ました？ちょっダークと、ソウルじゃなかった。そうそう、ちょっとそこは気をつけてやってたつもりです。よかった、すごい面白かった。ただ、今時間的に何分余ったのかな？あ今ら、何分？余っちゃった。余ってんねん。あら、51分か。11分だから、20分ほど余ってんだよね、今。ああ、だそいれでぶ、も。あれでもゆっくり行ったつもりだったけど、そんなあれだったんだね。まあ、他のいろんなチームがいるから、逆にマイクラ勢を基準にスケジュール立てると、絶対首絞めるそうんだね。で、そうですね。まあ、おそらく。余ってちょうどぐらいのイメージなんですけど、まあ20分あるから、結構、なんかします？は、なんでもどうぞ。ていうか、初めあんだけ話してたプラス、ね、うちらギミックでだいぶ時間食ってたからさ、あれ早いの？サクサクかな。マジで？あの仮面の部屋とか全然わかんなくて、だいぶ時間がかけたなとど思っこて。だ？なん仮面かの部屋だ違いけなでみたい30分かかった人いるよ。あの部屋だけでな。30分マジ間で？ずっとぴょんぴょん飛び跳ねてる人いたからね。いやー、そこはわからないって。だから本当にもう、まんま壁になってたから、もう、あやっぱれ、先入観がね。わかんなかった。去年だったっけ？なんか、あのギミックあったけど、なんか、見た目ですごく分かってたんだけど、今回も本当見た目分かんなかった。すまあごかった。2年前の肝試し出てたら、塗り壁システムはああ、そっか、2想年前像はか。ついたかなとは思うけど、ああ、そっかあん時はすごい分かっちゃったんだよね。まあでもね、今回あ、はここ本当だっ分かていんうなのはい。ね。いや、さすがですわ。てか、他も回りたい。それがあれなんですよ、今崩れてたでしょ、門とか。だから、時間あるからって、よその島渡っちゃうと、その島がのゲートが崩れて、その日も他の攻人は略で行けきななくくなっなっちちゃゃううんと。ですよ。あ、そういうことか。そうそう、だから一組行くごとに門が全部崩れていってるんで、あ、そういうこと。じゃあ、同じのは行かないんだ。かぶり一切なしなんですよ、今回。へえ、すげえ。そうそうそう、なので、他のルートすごい気になる。気になる。行けないんだよ ね。めっいちゃ痛い。まあ、や他の人の放送を見るしかないのまあか。ね、まあね、今はそうだね。ってことは、りんちゃんは？他のルートではりんちゃんは？あの子はあの島だけの、まあ言ったら、おお、幽霊さんというか。やっマたジね、か。ウェルさん、運命の出会いだよ。なるほど、ちょうど2人いたしね。え、俺、すずの方？ え、でも俺、あれじゃん、ハート射止めたじゃん。あれ？ 射止めたというか、だいぶ殴って、物理的に ハート物理で
ちなみに、あの街の中に、うん、七不思議ってあるじゃないですか。はいはい。で、あれ見つけました？あ、今回全然まだやってない。釣りばっかりしてた。キュウリで謎解けたけど、やってない、まだ。まだ不思議と。やってない、OK。ほんで、じゃあ、まあ、七不思議と、あと、うん、8つの伝承ってあるんですよ。うん、で8つの伝承っていうのはさっきのあの島のそれぞれの塔のある島の8個あるんですけど、うん、そこの島から何か持ち帰ってきたものがこの前川号に8個隠されてる。なのでさっきのリンちゃんエピソードの島の何かいわくつきのものが探せば出てきます。マジで？あー、なるほど。やりたいねそれ。うん、なので攻略した後で見つけると、ああこれはみたいなのもあったりなかったり。ああなるほど、なるほど。他の島のは逆にそこ見てないから何のこっちゃちょっとよくわかんないけどっていうのもあるし。あ、うん、あこれはじゃあやりたいな。まあ今日はちょっとあれだけど、明日も別に入っていいんだよね。うん、いいよ。ただあのチャットルームだけが、うん、A の3話も別の組が使ってるので、ロビーで使うか、うん、なんかあの別で作ってやられるか、まあ、うん、了解します。そうですね、黙々と探索しますわ。うん、だって朝からだいぶロビーは盛り上がっちゃってて、まあ、なかなかちょっと見に行けなくてあれなんですけど、うん、いやーもうずっと釣りとかあの自分で放送するのを忘れて楽しくやっちゃってて、もあ、いやむしろそういうふうに使ってもらえるといいんですけどね。そう、リンゴだけを探していこう。カッパ、おキュウリがあるから、おぉ、カッパのいたずらに悩んでいた住職は、相撲でカッパに勝負を挑んだ。長い長い取り組みの末、負けたカッパはいたずらをしないと約束をし、住職や、なんて言うんだっけこれ、ご教の人と仲良く幸せに毎日を送ったと。そういえば、釣りしてたらカッパ見かけたんだけど。おぉ、じゃあ、じゃあ釣り会場の近くに、なんか釣りしてたらフェさんがカッパに追われてたのを見かけたんですよ。あれカッパだよねあれ。なんかすごい音するけどなんだろうって言ったら、画面奥で追われてたからさ。あれなんだろうと。キュウリと関係するかな。それケンジさんじゃなくてですか。あれ確かフェさんじゃなかったかな。うん、なんか見たけどそれ関係あるんかな。そうか、カッパ系もなんか探さなあかんもんね。まさかリンちゃん、そうだ、クーさん、クーさん、うんうん、1回目の時のあの顔看板なくなっちゃったんだね。ああ、なくしてます。うん、寂しい。まあ地面に埋まってんねんけどな。マジでここの下埋まってんのか。へ、うん、いや、あの中で出れなくなった人とか呼べなかった人いるじゃない。あ、はいはい。なので、なるほどね。さすがにちょっとあの呼んでもないのに顔だけなんか晒してるっていうのはちょっと失礼かなと思って。うんうんうん、ああ、なるほど。うん、ああどこだ。あ、カッパって食べれるのかな。え？あ、ユニさんがいる。食べたいの？いやー、どんな味がするのかな。カッパ巻きとかやったら食べれるけどな。確かに。なんかリア充の手紙がある。あれか。例えばあのシシトウの天ぷらがキュウリに似てるって。だいぶ似てる感じに。お。お。ここか？祠らしきところが。祠？どこどこどこ？会場の池の。ちょっと待って、ゆりさんや。きゅうり持ってきたぞ、4本ある。結構釣りしてたんだね、4本って。うん。あの、始まる前、必死になって記録抜こうかと。いたいた。よし、持ってきたぞ、いい。ここに祠がキュウリ入れる的な。えい、あれ違うっぽい。拾っちゃった。俺が拾っちゃってどうすんだ。
いや、奥に行けないな、これ。おー、ってことは違うのか。ちなみに、フェイさんが襲われてたの、ここら辺。あら。ここら辺、俺がそこで釣ってて、なんかここら辺でなんか襲われてると思って。なんだろう、これ。近くに何か裏口があるの。キュウリだよー。カッパさん、キュウリだよー。リーなんもないな。投げ入れてみよう。いや、大丈夫。ぽいけどな。えり？開いてるからな。あ、なるほど。入ってった。あれ、キュウリ一本なくなってるけど、そっち持ってる？なな。動くよね。カエルが。カエルが鳴いてる。あ、この音は。あの時聞いた音と一緒や。なになになに、あ、いた、カッパや、出てきた、カッパや、装備出てきた、カッパさん、キュウリいる。あ、殴っちゃった。どうか行っちゃった。行っちゃった。あ、まだコボコボ生きてる。あ、今度はちっちゃいの来ましたね。あ、ちっちゃいのがいる。ちっちゃいの来ましたね。レアだ、レア。あげる。あ、いなかった。キュウリいらないっつって。そうか、あそこに投げると出るって感じか。ちょっと待って、じゃあ入れてくるよ。多分あの、ヒビさん、上に乗っかっちゃって投げると。うん。ダメっぽい。あ、遠くから。手前から。オッケー。お、敷居言うね。踏んじゃダメっていう。ん？お？おー、来た。あ、さりげなくキュウリ持ってる。うん、そうそうそう。カッパやからな。だからこれがお供えしたキュウリみたいな。あー、なるほど。ありがとう的な感じで。かな？ここ飛んでたな。イエーイみたいな。キュウリだ、イエーイ。生け捕りにできないの、これ。生け捕りにできないよ。残念。じゃあもう一本いくよ。ああ、あれだ。首輪を釣りで拾って、それをカッパにつければ。一応それの文献も近くにあります。お、ここの祠についての伝承も。なるほど。七不思議の、まあ、あの、南蛮みたいな、追い番がついて。おお、来た。近くで見ると迫力が。殴ってる殴っちゃダメだよ。いじめないであげてよ。ああ、いじめない、なくなりになってきた。あ、伝承あそこの建物かな。あ、やっぱ池が近いから。7カ所もあるんだ。あります。楽しそう。あ、あった、これか。あ、ほんまや。解放してやった憤りのとこから肥料にするといい、いいという不思議な。あ、伝承品あったじゃん。ほう、ん？どんなに悪条件のもとでも、ふすくと育つ肥料。うんうんうん。まさか何か、何かの、カッパの？どういうことや、これ。怪しい？あ、だからここ、すごい豊作なのか。不思議な琥珀。え、何？ん？どうした？気づいてしまったか。どうした？どうした？ハエが飛んでる。何？ハエ。はい。うわっ。何？ほんまや。いっぱい入ってる。うわっ。何かの気配を感じるって言った。何よ、これ。どういうこと？フェルさん、この中入ってみてよ。これってあれでしょ？いや、違う。入ってみて。入ってみて。入ってみて。入れ。なんで俺を言う？やだ。やだ。臭いのやだ。ほら。足ついた、足ついた。なになに？お、なんか手に入れた？やってしまったね。やってしまいましたね。やってしまいましたね。なんだこれ。わあ、見せて。
横の入った人だけの。なんで？入った人だけの。やだよそんな。入らないと。マジかよ。マジか。うわあ。え、すっげえいっぱい出てきてる。いっぱい出たんだけど。腐る前は何だったのかわからないけど、ひどい周期を話す物体。口にしたら確実に腹を下しそうだ。わあ。コポコポ。そういうことか、わかった。わかりました。わかりました。ああ、なるほど。わかりました、わかりました。わかってない。どういうこと？ゆりさん。うん。あのインベントリーを開いてください。ん？何か気づくことはないですか？ありませんか？ん？キュウリ普通にあるよね。ん？じゃあもう一回入ってみますじゃあ。ああ肉がなくなった。肉が。そらそうよ。そらそうよ。そんなん食べ物持って声だめなんかにハマって、そんな食べ物食べる人いるんですかっていう話ですよ。でもあれ去年のステーキなんだけど。もともと去年のステーキだったんだけど。マジか。すごいな。なんでそんないっぱい出るんだろうなと思ったら。あのどんどん自分のインベントリーのものが腐っていきます。なるほどね。え、これとして天ぷらとかも。基本的にお肉関係ですね。へえ。あ、お墓。よかったな。よし、じゃあ、はいはいはい、ありがとうございます。ありがとうございます。このままだとずっとついていきそうなので、そうですね、一旦切りますね。はい。いやー、ありがとうございました。ありがとうございました。お疲れ様でした。お疲れ様です。